デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、レノボシンクパッド X1 カーボンの BIOS を修理するために必要な工具を準備します。ドライバーセット、ピンセット、静電気防止ストラップ、そして清掃用のエアダスターが必要です。次に、ノートパソコンを完全にシャットダウンし、電源ケーブルを抜いてください。バッテリーが取り外せるモデルでは、バッテリーも取り外します。次に、底面のネジを外します。通常、これにはトルクスドライバーが必要です。各ネジをしっかりと保管し、どの場所にあったかを記録しておくと良いでしょう。底面を外したら、内部のコンポーネントを丁寧に掃除します。ホコリやゴミが溜まっていると、冷却効率が悪くなり、BIOS の修理にも影響を与える可能性があります。エアダスターを使って、冷却ファンやヒートシンクの周りのホコリを吹き飛ばしましょう。次に、BIOS チップの位置を確認します。このチップが問題の原因である場合がありますので、慎重に取り扱います。もし BIOS のフラッシュが必要な場合、専用のプログラマーが必要です。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。また、義務のない専門診断も行っていますので、安心してご依頼いただけます。BIOS の修理が完了したら、すべてのコンポーネントを元の位置に戻します。ネジを締める際は、均等に力をかけてください。過度の力を加えると、ネジ山が潰れる原因になります。次に、バッテリーと電源ケーブルを再接続し、ノートパソコンを起動します。BIOS が正常に動作するか確認します。もし起動しない場合は、修理前の見積もり提供が可能な専門業者に相談することをお勧めします。電話不要、移動不要で、簡単にご依頼いただけます。これで、レノボシンクパッド X1 カーボンの BIOS 修理の手順は完了です。適切な工具と注意深い作業があれば、修理はスムーズに進みます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。